夏バテしないように夏バテに夏バテ対策におすすめの食材で、今回はもう夏バテ対策の代表的なこのゴーヤを使った料理を作りたいと思います。じゃあまず作っていきます。よし、ゴーヤは2分の1使います。あ、すっごい、なんかやっぱり季節の野菜とかは特にすごい栄養価が高いらしくて、高いそうで、栄養満点な、ね、料理食べるとすごい体が元気になるので、よし、今回ゴーヤを使います。わー、すごい、なんかゴーヤって夏って感じ。よし、半分は、次は薄くスライスしていきます。めっちゃ薄いのがいい。塩を一つまみ入れます。大体一つまみぐらいかな。よし、で、酒ヤングコーン5本。じゃーん、ヤングコーン、ヤングコーンは5本ぐらいを目安に使います。でも8本あるのでもう全部私は茹でちゃいます。人参、人参、じゃあその間にドレッシングの人参作ります。人参はだいたい、ドレッシング用の人参はだいたい3分の1ですね。そう、だいたい3分の1だから、食野菜も夏バテにいいそうです。あとは人参をスリスリしていきます。あー、せっかくいいミキサー買っちゃったのに全然まだ使ってない。なんかこの人参もミキサーでしたら早いんだろうな。タイマー、じゃあこれから4分間入れます。沸騰したので、4分経ったので、このゴーヤーを次は1分間くらい茹でます。待って、その前にゴーヤはちょっと5分ぐらい、お塩と砂糖をつけるそうです。お塩少々でしょ。砂糖を小さじ1杯です。砂糖、これで人参の中に塩少々、ドレッシングこれから作ります。少々ってこれぐらいかな。で、次胡椒を少々。よし、ヤングコーン4分経ったので、今度はゴーヤを1分ぐらい入れます。
ッシング作ります。ドレッシングの続き、酢が大さじ1杯だから、大さじ1杯と、はちみつ、マスタード、マスタード使います。あとは、はちみつとオリーブ、オリーブ大さじ2杯です。はちみつ、はちみつは大さじ1杯、はちみつ大さじ1杯、ちょっと大さじ1杯より少ないけど、まあ約大さじ1杯だ。ここで、ゴーヤーとヤングコーンを茹でたお湯の中にお酒を大さじ1杯入れます。いい豚肉を使います。じゃあ豚肉をしゃぶしゃぶしていきます。なんか豚肉はあれです、ビタミン B がすごく豊富だそうで、豚肉は鶏肉とか牛肉の、鶏のささみとか牛肉の10倍ぐらいビタミン B が入ってるそうです。で、夏バテにはすごいビタミン B がすごくいいらしいです。もう全部入れちゃえ。豚肉はちょっと水洗いします。よし、こんな感じなんですけど、ドレッシングをさらにかけて、じゃーん、夏バテの、すごい代表的なゴーヤを使ったしゃぶしゃぶサラダです。よかったら、夏バテ対策にはゴーヤがすごくいいそうなので、食べてみてください。私たちが所属するドラマリオン楽器室で2年ぶりにコンサートを開催することが決定しました。今回は初めてホールでの開催予定で、私たちモドカナと一緒にコンサート出てみませんか。本日は約15人のプロの方たちと一緒に生バンドで演奏することができます。楽器は何でも OK で、初心者の方も大歓迎です。また友達と一緒にセッションなんかも楽しいと思います。日程は今年の11月か12月を予定しております。ご不明な点は概要欄の方にフォーラムがありますので、ぜひそちらをチェックしてください。皆さんの参加をぜひお待ちしてます。